ベルベットルームへ。おお、これはまた変わった定めをお持ちの方がいらしたようだ。私の名はイゴール。お初にお目にかかります。ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。本来は何かの形で契約を果たされた方のみが訪れる部屋。あなたには近くそうした未来が待ち受けているのやもしれませんな。どれ、まずはお名前を伺っておくといたしましょうか。今日が新年ことがバカなもん。あま。Thank you.
るほど。ではあなたの未来について少し覗いてみるといたしましょう。占いは信用されますかな？常に同じにカードを操っておるはずが、まみえる結果はその都度変わる。まさに人生のようでございますな。おお、近い未来を示すのは塔の聖位置。どうやら大きな災難を被られるようだ。そしてその先の未来を示しますのは、月の聖位置。迷い、そして謎を示すカード。実に興味深い。あなたはこれから向かう地にて災いを被り、大きな謎を解くことを課せられるようだ。近くあなたは何らか契約を果たされ、再びこちらへおいでになることでしょう。今年運命は節目にあり、もし謎が解かれねば、あなたの未来は閉ざされてしまうやもしれません。私の役目はお客人がそうならぬよう手助けをさせていただくことでございます。おっと、ご紹介が遅れましたな。こちらはマーガレット、同じくここの住人でございます。お客様の旅のお供を務めてまいります、マーガレットと申します。詳しくはお祝いにいたしましょう。ではその時までごきげんよう。この夏は爽やかにスリム、ケロリーマジック。はい、ではいよいよ今最もホットな話題、山の前にビッグな情報。歌手と結婚して女子アナと不倫ってすごくない？政治家ってそんなモテんの？金とかコネとかなんじゃない？やっぱ経済力と政治力なんだよね。知ってると思うが、3月いっぱいでこいつが転校することになった。どうなんだけど、マジで。ほら聞けお前ら、話終わってないぞ。そうだな。しやら、果たしてこの三角関係どう？
っちだ。こっちこっち。おう、写真より男前だな。ようこそ稲橋へ。お前を預かることになってる堂島良太郎だ。お前のおふくろさんの弟だ。一応挨拶しておかなきゃな。おむつ変えたこともあるんだがな。こっちは娘の七子だ。俺、挨拶しろ。にちは。こいつ照れてんのか。いて。さて、じゃあ行くか。車、こっちだ。ねえ、落ちたよ、これ。別にいい、拾っただけだから。おい、どうした？トイレ一人で行けるか。うん。奥を左だよ。左ってわかる？お箸持たない方ね。わかるってば。どこかお出かけで？いや、こいつを迎えに来ただけだ。都会から今日起こしてきてな。都会からすか。ついでに満タン頼む。ああ、レギュラーでな。はい、ありがとうございます。一服してくるか。君、高校生？都会から来ると、なんもなくてびっくりしちゃう。実際退屈すると思うよ。高校の頃つったら、友達ん家行くとか、バイトくらいだから。でさ、うち今バイト募集してんだ。ぜひ考えといてよ。学生でも大丈夫だから。おっと、仕事しないと。大丈夫？車酔い？具合悪いみたい。どうした、大丈夫か。長旅だったろうからな。ま、無理もねえさ。散歩がてらその辺でも見てきたらどうだ。戻ったら声かけてくれりゃいい。じゃ、歓迎の一杯と行くか。
し兄さんと姉貴も相変わらず仕事一筋だな。海外勤めだったか。1年限りとはいえ親に振り回されてこんなとこ来ちまって子供も大変だ。まあうちは俺と七子の二人だし、お前みたいのがいてくれると俺も助かる。これからしばらくは家族同士だ。自分ちと思って気楽にやってくれ。ああ硬い硬い、気使いすぎだ。見ろ、七子がビビってるぞ。さて、じゃあ飯にするか。ったく、誰だこんな時に。堂島だ。うん、ああ、分かった。場所は、分かった、すぐ行く。酒飲まなくて当たりかよ。仕事でちょっと出てくる。急で悪いが、飯は二人で食ってくれ。帰りはちょっとわからん。七子、あとは頼むぞ。うん。七子、外は雨だ。洗濯物落とした。入れた。そうか。じゃあ行ってくる。降るでしょう。では明日のお天気、時間帯ごとの変化です。西から張り出した雨雲のせいで明日は終日雨となるところが多いでしょう。いただきます。仕事、事件の捜査とか。お父さん刑事だから。次のニュースです。稲葉市議秘書の生為太郎氏が不適切な女性関係から進退を取り沙汰されている問題。夫人で演歌歌手の柊木美鈴さんは取材に応じ、慰謝料を求め争う考えを明らかにしました。事態を受け地元テレビ局アイテレビジョンは、生為氏と愛人関係とされる所属アナウンサー山野真由美さんを全ての担当番組から降板とし、問題解決まで出演を自粛する方針を発表しています。ニュースつまんないね。ジュネスは毎日がお客様感謝デー。来て見て触れてください。 Everyday Young Life ジュネス。 Everyday Young Life ジュネス。食べないの？
朝ごはんできてるよ。おはよう。よしっと、じゃあいただきます。朝はパンを焼いて、あと目玉焼き、夜は買ってくるの。お父さん作れないから。今日から学校でしょ。途中まで同じ道だから一緒に行こう。あとこの道まっすぐだから、私こっち。じゃあね。よっと、どこ。ついてねえよな、このクラスって。担任モロカだろ。モロキンな。1年間延々あのクソ長い説教聞かされんのかよ。と、え、本当？男子？女子？都会から転校生って前の花村みたいじゃん。あれ、何朝から死んでんの？いや、ちょっと頼むからほっといてあげて。花村のやつ、どうしたの？さあ、静かにしろ。今日から貴様らの担任になる諸岡だ。いいか、春だからって恋愛だ異性交友だと浮ついてんじゃないぞ。わしの目の黒いうちは貴様らには特に清く正しい学生生活を送ってもらうからな。ああ、それからね、不本意ながら転校生を紹介する。ただれた都会から偏僻な地方都市に飛ばされてきた哀れなやつだ。いわば落ち武者だ。わかるな。女子は間違っても色目など使わんように。では簡単に自己紹介しなさい。ん？貴様、後ろから2列目窓際の女生徒に怪しげな視線を送ったな。いいかね、ここは貴様が今までいたいかがわしい町とは違うからな。いい気になって女子生徒に手を出したりいたずらするんじゃないぞ。ちゃいっても、最近は昔と違ってここいらの子供も混ぜてるからね。どうせ暇さえあれば携帯で出会い系だのなんだのと。先生、転校生の席ここでいいですか？ああ、そうか。よし、じゃあ貴様の席はあそこだ。さっさと着席しろ。あいつ最悪でしょ。まあこのクラスになっちゃったのが運の尽き。1年間頑張ろう。
わいそう転校生、来ていきなりモロ組か。目つけられると定額とかリアルに食らうもんね。ま、私ら同じクラスだから一緒なんだけどね。静かにしろ貴様ら。出席を取るから折り目正しく返事しろ。では今日のところはこれまで。明日から通常授業が始まるからな。先生方にお知らせします。ただいまより TT 職員会議を行いますので、至急職員室までお戻りください。また全校生徒は各自教室に戻り、指示があるまで下校しないでください。いいか、指示があるまで教室を出るなよ。あいつマジしんどい。なんか事件？すっげえ近くね？サイレン。くっそ、なんも見えねえ。なんだよこの霧。最近雨降った後とかやけに出るよな。そういや聞いた？例の女子アナ。なんかパパラッチとかもいるって。うん。山野真由美だろ？商店街で見たやついるらしいぜ。てか、俺聞いたんだけどさ。マジかよ。あのさ、天城、ちょっと聞きたいことあるんだけど、天城んちの旅館にさ、山野アナが泊まってるって、マジ？そういうの答えられない。あ、そりゃそっか。はぁ、もう何これ、いつまでかかんのかな。さあね、放送なる前に速攻帰ればよかった。ね、そういえばさ、前に話したやつやってみた？ほら、雨の夜中にってやつ。あ、ごめん、やってない。あ、いいって、当然だし。けど、隣の組の男子、俺の運命の相手は山野アナだとか叫んでたって。全校生徒にお知らせします。学区内で事件が発生しました。通学路に警察官が動員されています。できるだけ保護者の方と連絡を取り、落ち着いて速やかに下校してください。警察官の邪魔をせず、寄り道などしないようにしてください。繰り返しお知らせします。事件？何何？どういうこと？ねえ、見に行こうよ。あれ、帰り一人？よかったら一緒に帰んない？ああ、私、里中千恵ね。隣の席なのは知ってるでしょ？じゃあ、よろしく。で、こっちは天城由紀子ね。あ、はじめまして。なんか急でごめんね。うわ、謝んないでよ。私、失礼な人みたいじゃん。ちょっと話を聞きたいなって、それだけだってば。ああ、里中さん、これすげえ面白かったです。技の繰り出しがさすがの本場っつーか。申し訳ない、事故なんだ。バイト代入るまで待って。じゃあ。待てこら、貸した DVD に何した？なんで？信じられない、ひび入ってんじゃん。私の伝説が。俺のも割れそう。机の角が直に。あ、大丈夫？あ、天城、心配してくれてんのか。いいよ、ユキコ、花村なんかほっといて帰ろう。君さ、ユキコだよね。これからどっか遊びに行かない？え、誰？何あいつ、
どこの学校？よりによって天城狙いかよ。てか普通は一人の時に誘うだろ。張り倒されるに俺リボンシトロン一本な。賭けにならねって。天城越えの難易度知らねえのか？あのさ、行くの？行かないの？どっち？行かない。ならいい。あの人何の用だったんだろう。何の用って、デートのお誘いでしょ。どう見たって。え、そうなの？そうなのって。ああ、まあけどあれはないよね。いきなりユキコって怖すぎ。よう天城、また悩める男子振ったのか。まったく罪作りだな。俺も去年バッサリ切られたもんな。別にそんなことしてないよ。なあ、マジで？じゃあ今度一緒にどっか出かける？それは嫌だけど。わずかでも期待した俺がバカだったよ。つうかお前ら、あんま転校生いじめんなよ。話聞くだけだってば。あのごめんね、いきなり。ほらもう行こう、なんか注目されてるし。そっか、親の仕事の都合なんだ。もっとしんどい理由かと思っちゃった。ここほんとなんもないでしょ。そこがいいとこでもあるんだけど、よその人に言えるようなもんは全然。あ、八十神山から取れる、なんだっけ、染め物とか焼き物とかちょっと有名かな。あとユキコンチの天城屋旅館は普通に自慢の名所。え、別にただ古いだけだよ。隠れ家温泉とかって雑誌とかにもよく載ってんじゃん。この町で一番立派な老舗旅館でね、ユキコはそこの次期女将なんだ。ユキコンチ目当ての観光客とかも来るし、この町それで持ってるよね実際。そんなことないけど。ね、ところでさ、ユキコって美人だと思わない？でしょ？ちょっとまたそういうこと。学校でもすごいモテんのにさ、彼氏ゼロ、おかしくない？やめてよいきなり。全部嘘だからね。モテるとか彼氏ゼロとか。あ、違った。違うから。彼氏とかいらないし。もうちえ。ごめんごめん、だってせっかくなのにノリ悪いんだもん。あれ、なんだろう。でね、その高校生の子ちょうど早退したんですって。まさかアンテナに引っかかってるなんて思わないわよね。見たかったわ。遅いんだから。ついさっき警察と消防団で降ろしちゃったのよ。怖いわね、こんな近くで死体だなんて。え、今なんて。死体？おい、ここで何してる？ああ、まあそうだろうな。ったく、あの校長、ここは通すなって言ったろうが。知り合い？こいつの保護者の堂島だ。ああ、まあその、仲良くしてやってくれ。とにかく3人ともうろうろしてないで、さっさと帰れ。足立、おめえはいつまで姉妹気分だ。今すぐ本庁帰るか。あ、すいません。さく、顔を洗ってこい。すぐ自撮り出るぞ。さっきの校内放送ってこれのこと？アンテナに引っかかってたってどういうことなんだろう。ねえユキコさ、ジュネスに寄って帰るのまたにしよっか。うん、
じゃあ私たちここでね。明日から頑張ろう、お隣さん。父さん、今日も帰ってこないのかな。ではまず今日最初のニュース。静かな郊外の町で不気味な事件です。本日正午頃、稲葉市の鮫川付近で女性の遺体が発見されました。遺体で見つかったのは地元テレビ局のアナウンサー山野真由美さん、27歳です。稲葉警察署の調べによりますと、稲葉警察、お父さんの働いてるとこだ。分かってる、お仕事だから仕方ないよ。遺体は民家の屋根の大型のテレビアンテナに引っかかったような状態で発見されました。なぜこのような異常な状態になったかは現在のところ分かっていないということです。死因も今のところ不明で、警察では事件と事故の両面から捜査を進めることにしています。ただ周辺には地域特有の濃い霧が出ており、本格的な現場検証は明日となる見込みです。屋根の上で見つかったの？なんか怖いね。あ、ジュネスだ。ジュネスは毎日がお客様感謝で、来て見て触れてください。 Every day young life ジュネス、 Every day young life ジュネス。でしょ、クラスで一番うまいんだ。誰か。いやー、助かったわ。ありがとな。そうだ、転校生だ。確か俺、花村陽介。よろしくな。よし。なあ、昨日の事件知ってんだろ。女子アナがアンテナにってやつ。あれ、なんかの見せしめとかかな。事故なわけないよな、あんなの。わざわざ屋根の上にぶら下げるとかまともじゃないよな。つか殺してる時点でまともじゃないか。やっべ、遅刻。後ろ乗ってっか。ちょっとギコギコ言ってるけど。どうよ、この町もうな。へえ、早いな。ここって都会に比べりゃ何もないけどさ、逆に何もないがあるっての。クリフ的だぜ。すごいっしょ、やぼったい響き。俺安いとこ知ってんだけど言っとく。
おごるぜ、今朝助けてもらったお礼に。私にはお詫びとかそういうのないわけ？清流伝説ね、飯の話になると来るな、お前。ユキコもどう？一緒におごってもらおう？いいよ、太っちゃうし。それに、うちの手伝いあるから。天城って、もうおかみ修行とかやってんの？そんな修行なんて、忙しい時ちょっと手伝ってるだけ。それじゃあ私、行くね。仕方ないか。じゃあ、私たちも行こう。え？マジ二人分おごる流れ？安い店ってここかよ。ここビフテキなんかないじゃんよ。お前にもおごんならあっちのステーキハウスは無理だっつの。だからって自分家連れてくることないでしょうが。別に俺んちってわけじゃねえって。お前にはまだ行ってなかったよな。俺も都会から引っ越してきたんだよ。半年ぐらい前、親父が新しくできたここの店長になることになってさ。で、家族で来たってわけ。じゃあこれ、歓迎の印ってことで。里中のもおごりだぞ。あ、知ってる。ここってさ、できてまだ半年くらいだけど、行かなくなったよね。地元の商店街とか店とかどんどん潰れちゃって。あ、別にここのせいだけってことないだろ。あ、小西先輩じゃん。悪い、ちょっと。小西咲先輩、家は商店街の酒屋さんけど、ここでバイトしてんだっけ？お疲れっす。なんか元気ない？おっす、今やっと休憩。花ちゃんは友達連れて自分家の売り上げに貢献してるとこ。うわ、ムカつくな。つか、本当に元気なさそうだけど、何かあった？別に、ちょっと疲れてるだけ。何かあったら何でも言ってよ。俺大丈夫だって。ありがとね。はあ、もう、なんで昨日早退なんてしたんだろう。あの子、もしかして最近入ったっていう転校生？君が転校生？あ、私のことは聞いてる？都会っ子同士はやっぱり気が合う？花ちゃんが男友達連れてるなんて珍しいよね。別にそんなことないよ。こいつ友達少ないからさ、仲良くしてやってね。でも花ちゃん、おせっかいでいいやつだけど、うざかったらうざいって言いなね。分かってるって、冗談だよ。先輩、変な心配しないでよ。さーて、こっちはもう休憩終わり。やれやれっと。それじゃね。なあ、先輩。人のことうざいだろうとかって、小西先輩の方がおせっかいじゃんな。あの人弟いるもんだから、俺のことも割とそんな扱いっていうか。弟扱い不満ってこと？わかった、やっぱそういうことね。地元の老舗酒屋の娘とデパート店長の息子、燃え上がる禁断の恋的な。アホか、そんなんじゃねえよ。そうだ、悩める花村にいいこと教えてあげる。真夜中テレビって知ってる？雨の夜の午前0時に消えてるテレビを一人で見るんだって。で、画面に映る自分の顔を見つめてると別の人間がそこに映ってるってやつ。それ運命の相手なんだってよ。なんだそりゃ。何言い出すかと思えば、お前よくそんな幼稚なネタでいちいち盛り上がれんな。よ、幼稚って言った？信じてないんでしょ。信じるわけねえだろな。だったらさ、ちょうど今晩雨だし、
みんなでやってみようよ。やってみようって、おめえ自分も見たことねえのかよ。久しぶりにアホくさい話を聞いたぞ。それより昨日のあれってやっぱり殺人なのかね。実はその辺に犯人とかいたりしてな。そういうの面白がんなっての。幼稚はどっちだよ。とにかく今晩ちゃんと試してみてよね。ない。電話するっていつも言ってるのに。あ、帰ってきた。やれやれ。ただいま、何か変わりなかったか。ない。帰ってくるの遅い。悪い悪い、仕事が忙しいんだよ。テレビニュースにしてくれ。次は霧に煙る町で起きたあの事件の続報です。稲葉市でアナウンサーの山野真由美さんが民家の屋根で変死体となって見つかった事件。山野さんは生前歌手の柊木美鈴さんの夫で議員秘書の生為太郎氏と愛人関係にあったことが分かっています。警察では背後関係をさらに調べるとともに関係者への事情聴取を進める方針です。番組では遺体発見者となった地元の学生に独自にインタビューを行いました。第一発見者のインタビューだ。最初に見た時どう思いました？死んでるって分かった？顔は見た？霧の日に殺人なんてなんだか怖いよね。最近この辺りで不審な人とか見たりしなかった？いや、私は何も。早退した帰りに見つけたってことだけど、早退は何か用事で？地元の商店街の近くで起きた。商店街関係者の多くは、お前らが騒ぐから余計に客足が遠のくんだろう。まったく奇怪な事件ですね。何かの見せしめか犯人からのアピールと。犯行声明などは出いたずら電話ならさ。そもそも死因は不明のままだし、事件か事故かもわ。では一旦 CM です。ジュネスは毎日がお客様感謝デー。来て見て触れてください。 Every day young life ジュネス。ヤンライフジュネス。ねえお父さん、今度みんなでジュネス行きたい。ダメ？ああ、もう。我らは何時は我ら何時は扉を開く。
大丈夫？おやすみなさい。ごめん。逆さにぶら下がってたって何なの？処刑とかそういうアピール？死体見つけたの3年の小西って人らしいよ。いや、その大したことじゃないんだけど、やっぱその今度でいいや。花村、噂聞いた？だから元気なかったのかな。あれ、今ちょっと大変だ。なんか天城、今日忙しそうだよね。ところでさ、昨日の夜見た？いや、まあ見た、見えたんだって。女の子けど、誰かまでは分かんなかったけど、明らかに女の子でさ、髪がねふわっとしてて肩ぐらい。それもしかしたら俺にはもっとぼんやりとしか見えなかったけど。え？じゃあ花村も結局見えたの？しかも同じ子？運命の相手が同じってこと？知るかよ。お前が見たのも同じ人っぽいな。しかし妙な声ってのはともかく、動揺しすぎ？じゃなきゃ寝落ちだな。テレビが小さいから入れない。もし大きかったら。そういえばうちテレビ大きいの買おうかって話してんだ。なんなら帰りに見てっか？見てく見てく、親家電疎いし、早く大画面でカンフー映画見たい。ちょあ、だいぶでかいのまであるぜ。お前が楽に入れそうなのとかな。でかっ、しかも高っ。こんなの誰が買うの？さあ、金持ちなんじゃん。けどうちでテレビ買うお客とか少なくてさ、この辺店員も置かれてないんだよね。ふん、やる気ない売り場だね。ずっと見てられるのは嬉しいけど。やっぱ入れるわけないよな。寝落ち確定だね。だいたい入るったって、今のテレビ薄型だから裏に突き抜けちまうだろう。ってか何の話してんだっつの。で里中、お前んちどんなテレビ買うわけ？とりあえず安いやつって言ってた。こちらなどいかがでしょうか、お客様。
この春発売されたばかりの最新型で。ちょ、全然安くないじゃん。ゼロ1個多いだろって。てか、まずお前の安いがどんくらいか聞かないと。花村のコネで安くしてよ。そんならここで買うからさ。そういうのは無理だって。じゃあこっちとかどうだ。展示品でちょっと古いけど、これなら。そういやさ、お前んちのテレビって。何？どうしたの花村。あいつの腕刺さってない。うわ、あれ最新型？新機能とか どんな機能？ねえよ。嘘、マジで刺さってんの？マジだ、本当に刺さってる。すげえよ、どんなイリュージョンだよ。で、どうなってんだ種は。バカ、よそって。何してんだお前。すげえ。中って何？空間って何？広いって何？っていうか何？やっべ、びっくりしすぎて漏れそう。は？漏れる？息どきなくて我慢してたってか。あ、ダメだ、漏る。客来る、客。え、ちょっとここに半分テレビに刺さった人いいんですけど。どうしよう。ケツの財布がダイレクトに。もう何なの一体。何ここ、ジュネスのどっか？なわけねえだろ。だいたい俺たちテレビから。つうかこれ何がどうなってんだ。ねえ、何なのこれ。そりゃお前、テレビの中だろ。中って。お、何、ついに漏らした。バカ、見てみろって周り。これってスタジオ？すごい霧じゃない、スモーク。こんな場所うちらの町にないよね。あるわけねえだろ。どうなってんだここ。やたら。どうすんの。え？だけど、とにかく一回帰ってさ。私らそういや、どっから入ってきたの？出れそうなとこないんだけど。そんなわけねえだろ。どういうことだよ。知らんよ、私に聞かないでよ。やだ、もう帰る、今すぐ帰る。だからどっからだよ。そうだな、落ち着いて考えよう。冷静にな。とりあえず出口を探すぞ。ここ本当に出口とかあんの？現に俺らここにいるんだ。ってことは入ってきた場所があるはずだろう、絶対。それはそうだけど。てか、なきゃ帰れないだろう。とにかく調べようぜ。何ここ、さっきんとこと雰囲気違うけど。建物の中っぽい感じあるけど。大丈夫？帰って遠ざかってたりしない？わかんねえよ。
けどある程度噛んでいくしかないだろう。そうだけど。お？この辺ちょっと霧薄くない？県外か。さっさと行かないでよ。よく見えないんだから。え、何ここ？行き止まりだよ。出口なんてないじゃん。見た目も気味悪くなる一方だな。なあ、つかもう無理だぜ。俺の暴行は限界。花村、何して出さなきゃもらんだろうが。みんなよ。ああで知らねっつの。にしても、このポスター全部めちゃめちゃ恨まれてるとかってこと？この椅子とロープ、あからさまにまずい配置だよな。ねえ戻ろう。さ、なあ、あのポスターってさ、どっかで。いいから。それに、そういや俺、わかった。何あれ？なんかいる。何これ？猿じゃない、クマ。何なんだこいつ。君らこそ誰クマ。喋った。誰よあんた。やる気。そんなに大きな声。ここは、ここ、名前なんてないクマ。ずとにかく、最近誰かが。は？誰の仕業か知らないけど、あっちの人にも少しは考えてほしいって。ちょっと、何なわけ？あんた誰よ。何がどうなって。さっき言ったクマよ。と要はここから出てけってんだ。俺らだってそうしたいんだよ。オッケー。だからクマが外に出すっつってんの。だからわかんねえな。出口って。だこりゃ。さあ行って行って行って。クマ、僕は忙しいクマだ。クマ、いきなり何？うわ、ちょ、無理だって。な、押すなって。あれ、ここって戻ってきたのか？ただいまより1階お惣菜売り場にて恒例のタイムサービスを行います。今夜のおかずにもう一品、ジュネスの朝取り山菜セットはいかがでしょうか。ヤングもシニアもお見逃しのない。げっ、もうそんな時間かよ。結構長くいたんだ。そうか、思い出した。あのポスター、ほら見ろよ、向こうで見たの。あの、何よいきなり。本当だ、あれだ。さっきは顔なくて分かんなかったけど、ヒイラギミスズだったんだ。最近ニュースで騒がれてるよね。旦那がこの前死んだ山野アナと不倫してたとかって。おい、じゃあ何か？さっきのわけ分かんない部屋、山野アナが死んだ件となんか関係が。そういやあの部屋、やばい輪っかがぶら下がってたりしたけど。うわあ、
やめやめ、おい、やめようぜこの話。つか今日のことをまとめて忘れることにするね。なんか寒くなって気分も悪いし。おう、おかえり。小西咲って生徒のこと、何？ああ、実は行方がわからなくうちの連中で探しているんだが、仕事が増える。次は霧の町に今も稲葉市でアナウンサーの山野真由美さんが変死体となって被害に遭う直前の山野さんの地元の名所として知られる。一人での宿泊だった。ああ、天木屋旅おかみの高校生の娘さん。そしたら現役女子。なるほど。雨足は事件のあった稲葉、視界が悪く。ラーメンもうまだ早い。風邪か？なのか。薬飲んだら。起きたか。それじゃな。お父さん、何か言う。見たらパトカー3台。えっこんち警察。怒鳴り声はした。そういうのちゃん。昨日さ、見ない？わかんないけど。ユキコ、なんだろう、給料あれ。ん？皆さん静かに。ではまず。今日は皆さんに3年3組亡くなりました。亡くなった？小西さんがなぜ協力を。それからくれぐれも痛いだ。超ビビったよね。前はアンテナだったのが連続殺人。死因は正体不明。正体不明。そういえばさ、例の夜中のテレビで超苦しがってたとか。今マスコミとかめっちゃ来てるし。他人。なあお前ら、あのさ、いいから聞けって。俺映ってたの、あ、リマチ先輩。それで先輩の遺体覚えてるか。俺思った、山のアナも死ぬ前に。どういうこ、それあのテレビに。そこまでは言い切らないけどさ、ただ偶然にしちゃなんていうか、引っかかるっていうか、うん、それと向こうで会ったクマが言ってたろ、危ないとか、霧が晴れる前に帰れとか。確か誰かが人を放り込むとも言ってた。それにポスター貼ってあったあの部屋、じっ、これってなんかこう繋がってないか、もしかしたら。お前もそう思う。もしつながりあるなら、先輩と山のアナもあの世界に入ったってことかもしれない。もしそうなら、
ああ俺警察とか当てにしてていいのかよ。山名アナの事件だって進展なさそうじゃんか。大地テレビに入れ全部ただこんだけいろんなもの悪い準備してあんなとこまた入ったらどうする。マジで。とりあえず。来てくれたのか。バカを止めに来たの。ねえ、マジやめなって。危。ああ、あん時と同じ場所から入る。そんなの何も保証ないじゃんよ。けど他の奴らみたいに他人事って。そうだけど。お前はどうする。そうだよな、お前がそういう奴で心配すんなって。じゃえ俺らこれ巻いたまま中入るか。なお前にはこれわないよりいいかなと思ってさ。よし、じゃあ行こうぜ。里中、ロープ。ちょっと待ってってば。ここは見ろよ、前と同じ場所じゃない。君たち。わかった、犯人はち。お前、こないだの。てか今なんつった。最近誰かがこの中に人、そのせいで君たちはここに来れよって。君たちこそここへ。なんだそりゃ、人を入れる。こんなとこ放り込まれたらそんな危ねえことするって。おいなあ、まさかその誰か。ああもしもこいつの誰かが花から殺したとしたら。ごちゃごちゃうるさい。ここは一歩クマが出した。うるす。お前の力なんて借りなくてもな。見ろ、今日はちゃんと命綱を。なあ！てめえ！ムッキー！クマずっとここ証拠あるクマが。ほら、やっぱり違うって言ってんだ。それよりこっちの質問いいか。知ってること話せ。霧が出るたびに死体。そっちで霧が出る日は、こ霧が晴れるとシャドウが暴れ。はは。俺らの毒が霧だと。そうなると危ないからさ、君らが犯人。だから違う、いい加減。は、犯人だ。はぁ、あ、だいたいここで何か。おい、おかしな番組。さ、何って、だからほ。お、ここはもともとこういう世界クマ。ここにはクマと。あのな、こっちはっていうか俺ら。お前こそ大体なんだよそのふざ。わな、なんなんだよお前。な、中身が。クマが犯人だなんて。クマはただここで。君たちが犯人でもその代わり本物の約束してくれ。ここから出してあげない。てこのままじゃ
そしたらクマはよよよな、何あーもうほんと、あなたはこれから向かう地にでは、頼めるのきよ、よかったクマ。くそ、出さないとかってけど、いる俺たちで犯人、俺は花村陽介、お前クマ、けど犯人探す、それはでもこの前ここで消えた人間、何か手がかっと、なんだよこのメガネ、うわすっげ、こないだと視界が全然、霧の中を進むのに、まあクマが、でもクマにできるのは頼りならねえじゃんか、武器は持ってきたけど、その来たばっかの俺ら、無理無理、クマは少し離れたところから、分かったクマ、こいつショボス、こんな弱いの、そうださっき言ってた、こんに、何でもいいだ、とにかくもっと何か分かっ、うわ、うん、なんい、最近おかしな、いろいろ騒がし、ところでお前、いざとなったら、そんなこと、いや、あんまり近くにいたら、はあ、しかし、てか、なんでって、はあ、けど、や、先輩、はい、ちょっと待つクマ、そこにいるクマ、いるって何がだよ、シャドウ、やっぱり襲ってきたクマ。え？あ、
すっげえ。なんだよ今の。ペルソナって言ったよな。あれどういう、てか一体何したんだよ。落ち着け陽介、先生が困ってらっしゃるクマ。先生、いやはや先生はすごいクマね。こんなすごい力を隠してたなんて、もしかして。ふむ、よんだ陽介。何急に俺だけタメ口になってんだ。調子はい。まあでもちょっとだけ見直し。え、そうかな。よし、捜査再開。にしても、ジュネスなんて潰れ。ジュネスのせいで。そういえば小西さん家のさ、まあお家が大変。ジュネスのせいでこのところ売り上げも良くない。やめろよ。娘さんがジュネスで働いて困った子よ。おい、ここは、それ、ここに。クマは、こっちが上等だよ。一体何がどうなっ。くそ、また何度言えばわかるんだ、さっき。これ…お前は近所からどう言わ…代々続いたこの店の金か、それとも…なんだよこれ、バイト楽しそうだったし、こんなのが本当に先輩の現実だってのかよ。これ…な…これ…前にバイト仲間と…な…ずっと…この声…私…え？うざいと思ってた。仲良くしてたのね。勘違いしても…え？ジュネスなんてどう…あんなののせいで潰れ…全部なく…先輩は…悲しいな…てか…何もかもうざいと思ってんのは自分の方だっつーの。あれ、よお前誰だ。俺はそんなこと思ってない。よく言うぜ。商店街もジュネスも全部うぜんだろ。何言ってる。違う、俺は一人はさ、小西先輩のためにこ何焦ってんだ。だって俺は、お前は単にこの場所に何か面白いもんがあんじゃ。違う、カッコつけやがってよ。大好きな先輩が死ん違う。俺は、お前ふざけんな。お前なんか俺じゃない。俺じゃない。 お前は俺じゃない。ふん、ああそうさ、俺は俺だ。もうお前なんかじゃない。影、真なる我、退屈なものは全部ぶっ壊す。まずはお前からだ。いなくなれ。いつまで耐えられ。さっきのやつよりがぜん危険を感じたら。ペルソナ。
ま。聞かねえよ。弱点をガードしてる。防御してるクマ。やっぱお前。ペリソナ。分かってたけど、みっともねえし、お前は俺で、俺はお前か、全部ひっ。聞こえたせん、あれもこれ以上寝ってくれ。お前がいてくれて助かったよ。あなあ、クマ、もしかして先輩はさっき、多分そうだと思う。ここにいるシャドウも、でも霧が晴れる。さっきみたいに意志のある、それが凌介、もともとこっちの席、もう何の声も聞こえなくなっていた。なあクマ、お前さっきの商店街、あれは新、つまり今までなかったことだが、ここで消えた人たちもきっと、この霧は時々晴れるクマ。クマ怖くて、いつも最初の時もその次も人の気。つまりだ、先そのうちそういうことなら俺も間違い。それにさっきはくそ、先輩たち、よし、二人とも。なのに僕らシャドウたちすごく危険だけど、俺らならこの先また消えちまう前に、とにかく、そうか。シャドウが、お前、この世界のこっちか。マジ、つか、そん、また。じゃなきゃここから。そうだった。これからクマは、だから君たちは必ず。違うとこから入ると違う。もしそれがクマの行けない場所、以上。ま、じゃあ。おーいっす、よく。さてと。はいはい、行って行って。な、だから。もう信じられない。
まあしゃあない。今日はもうヘトヘト。帰って風呂。今日は眠れそうな気がする。じゃあまた明日。あれ？あ、この格好驚いた？本当？けど知らない場所に転校してくるって。私はこの町から出た。あ、さあ、よかった。知恵ってね、すごく頼り。去年も同じくらい。そろそろ戻らない。うちの旅館は、また学校。お父さん。では今夜のトップニュース。今朝7時頃、警察は伊達崎の山野アナの警察の調べによりますですが、また事件。またお父さん。大丈夫だよ。家のことやるの手伝ってくれる？サメ川の上流に源泉かけ流しのラド。事件を言ってみれば、なんともこう光。私女子高生でおか。いえ、でも後継ぐわけで。いや、つまんな。Thank you.